まで減らせるかな、今日一日で。
なんとか2時間でここにあったものは全部じゃじゃん、こちらに入ってます。2時間まだまだいっぱいある。こっちのやつは次回、ここはもうその次まだいっぱいあります。ちょっと水を含んでるからなかなか時間がかかりますね、焼けるのに。はい、地道にやっていきます。今日の目標はここの山はやりたいね。